ゼブライン祭りのキャラ手相診断の動画やった。どうもゼブライン祭りです。よろしくお願いします。この動画ではですね、私の趣味であります手相のお話をしていますよ。毎回いろんな方をゲストに招いて、その方にまつわるお話をさせてもらってます。というわけで本日のゲストの方です。どうぞ。よろしくお願いします。それでは自己紹介をどうぞ。はい、サラ三昧から来ました、新星レオです。レオさんです。さあ今回はですね、レオさんを招いてここに注目していただきたいと思います。さあ、この中指の下に縦の線が、そしてここの間にこんな十字ができてる方いませんか？ここの、感情線と知能線の間に十字がある方、あなたは九死に一生得ることができるでしょう。どんな災難なことにあっても、なんとか一命を取り留める、そういった運の良さの持ち主だと思いますよ。さあ、それでは早速レオさんの手相見させてもらいたいと思います。じゃあちょっと手をね、見せてもらってもいいでしょうか。そいつは俺らがやったのさ、それは昨日のことなのさ。かわうすや、ただ手相が見たかっただけなのに死に損だ。まあ生きてますけどもね大丈夫ですよ。また次回もあります。来週もまた見てくださいバイバイあ、知らない終わり方。